ねえ、なにこれ、逮捕されるときのやつやめて。マスコミですか？ダミシことね、もう私たちは、ゼンゴです。というわけで、はるかの家に突撃。はい、一応ね、アポは取ってるんですけれども、はいはい、ちゃっかり、お土産も用意して、はい、買っちゃいました。はるかの家に突撃していきたいと思います。はい、うちらマジ行ったことないから、超ドキドキなんだけど、ね、楽しみ、ね、それでは今から行きたいと思います。はい、レッツジェーゴー。いるかな。なになに、怖っ。ウーバーイーツです。なに、ウーバーイーツです。ウーバーイーツじゃねえだろ、手間かかれた。これ逮捕されるときのやつやめて。マスコミですか？おい、おい、マスコミですか？何、警察です。入ってください。はい、ということで、はるかさんのお家に来ました。来ました。こちら我が子です。ねえ、かわいい。やばくない？すごい、しょっぱな玄関にめっちゃなんか、はるかの趣味ブースが。それじゃあ、はるかの一番大きいリビングルームに皆さんをご招待。え？アイノス。アイノスじゃねえよ。リビングルームに二人を招待します。じゃあ入ってきてください。はい。お邪魔します。お邪魔します。すげえ。かわいい。本当にかわいい。青と白だね。そうそうそう。え、めっちゃいいやん、普通に。はい、それではちょっと紹介の方お願いします。はい、まずこちらはお花束たち。あ、プレゼントでもらったやつね。そう、本当はもっと多かったんだけど、本物の花だと枯れちゃうから。で、これはエペの、エペのキャラで、マットソンっていう子がいるんだけど、その子がネッシーをこうやって、こうやってやろう。かわいい。誕生日プレゼントでいつもエペしてるリズムさんと、ショウさんっていう方からいただきました。で、これは、加湿器、ここにある加湿器、これもファンの方にいただいたんですけど、これの加湿器用でホワイトムスクの香りと、え、いいな、アロマってこと？そう、アロマ、ホワイトムスク。やば、匂い嗅いでみ、めっちゃいい匂い。え、めっちゃいい匂い。超いい匂いだよね、これ、このホワイトムスクはね、めっちゃいい匂いだから、本当にしつこすぎないって、ね、超欲しい。こちらのテレビは、パパとママが引っ越しの時に来てくれて、で、パパとママが車を出して群馬から来てくれたのね。で、それで、テレビいるかなみたいな感じで思って、で、近くに電気屋さんがあったから、ちょっと一回見に行くだけ見に行っていいって言って、それで、なんと気づいたら買ってみました。いいやー。確かに YouTube 見れる、録画できる。おー、え、テレビだけで？そう。あ、いいよいいよ。あ、なんかね、なんか言ったけど、めっちゃいいね、大きいね。そう。はい、で、次こちら、収納するところがなくなるのに。そこにある。いや、大事大事。待って、すごい、なんかちゃんとさ、ピンクと紫、そうそう、ラベンダーの匂いと、これが桜？いや、無臭じゃない。無臭で、桜もあるよ。桜。今日これファンの方がいっぱい送ってくれるから、ここに収納して。いつでも食べるよね。そう。でもこちらが浄化して、これも。かわいくない？本当に浄化だ。かわいい。これも飾ってるやつです。かわいい。こちらはジュエリーボックスです。いや、めっちゃかわいい。やばい。待って、これかわいい。これシーンだよ。そうなんだ。いいね、こうやって飾るの。確かに。かわいい。そしてここがはるかのゲームと配信スペースです。おー、よく見る画角ですね。やばいやばい、食らってる。なんでこんな食らってるの？やめてくれる。オッケーオッケーオッケー。今の見たか、お前ら、あ、お前らじゃなくて。ちょっとやばいやばいやばい。ちょっとやばい。そしてこちらは小物がいっぱいあるんですけど、最近ネイルパーツハマってるから、ネイルの、かわいくね、かわいい、え、3つネイルパーツある、結局そう、全部シーンでしょ、
え、かわいい、すごい。マジはるかってこういうなんかさ、あつめたの。確かに。シュシュシュ。そう、ビーズやってた。これは、うん、リングマンっていうエペのやつです。しかも見て見て、それ、それいくよ。あ、そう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 。すげえ。これでリロードして。そう。あ、そうそう、うまいうまいうまい。うわぁ、それでは2人ともお座りください。はい、出た、これ実家から持ってきたソファでしょ。あー、座り心地いい。え、ふかふか、すごい。で、うちが見せたかったのは、このパックたち。すっげー、大量パックだ。すっげー、これも誕生日プレゼントでいただいた。ねー、しかもみんなにじゃなくて一人の方に。やば、一人の方にこんな量。二段目もあるからね。もう一生困る。そう、ありがとう。質問答えますか。うん、これもありですか。これ何回まで使える。これは2回だ。もう、うん、ではインスタの方でね、はるかさんに募集したので、うん、ちょっと質問コーナーやっていきたいと思います。はい、一般的にね、結構多かったのが、うん、一人暮らし始めて困ったことある。うん、困ったこと、うん、ない。あとこれも多かった、自炊はしますか。自炊は、うん、してる時もあるし、しない時もあります。うん、どんぐらいの頻度、1週間で何回、うん、なんか、うん、1週間に全部自炊した時もあったし、自炊は時間があったりとかしたらする。なるほど。では何を作りますか。エビの、うん、塩コショウ焼き。出た、それチョコハウスにいる時から変わんないんだけど。食べるものは変わんないんだね、うん、一人暮らししても18歳って。でも手際がめっちゃ良い。なんだ。続いて、ぬいぐるみを抱いて寝てたりしますか。寝ます。どうなん、面白い。あとこれね、これね、多少ながらあって、ちょっと興味深い話ですけど、男連れ込みました。家族とチェゴ以外で最初に招いた人いますか。うん、いないの。あ、そうなんだ。ごめんね、面白くなくて。いや、まあ、だろうなとは思ってる。最初から知ってましたよ。はるかさんに新居以外を購入しました。え、でー、どうぞ。アレスポ。エソップっていうんですかね。これ結構いい、ハンドソープです。めっちゃいい匂い。うん、匂いは柑橘系の匂い、うんうん、いい、やば、めっちゃいいと思う。ここじゃないの。え、硬くね。ぐちゃぐちゃにする女、うん、これではるかもいい女。はるかビオレのやつ使ってたから、うん、一般的なね。今すぐビオレを、ビオレしてるね。いや、なくていいよ。してなくていい。あ、ちょっと待って、ママのパパとママから。どうぞ。え、でも、シナモン、あとはかわいい。うん、この辺うちの辺だけど、えぇ、ー、使えねえから。嬉しい。ということで、この動画が良かったと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。あと SNS もやっておりますので、皆さんぜひフォローお願いします。お願いします。以上、チェイボでした。次はことね編。